ライブじゃなくてこのハルタンの七色のチームが初日で良かったなって思いました。逆にね、振り付けもハルタンが決めてて、私はオリメンじゃないんだけど曲がシンプルに好きっていう、めっちゃ天文部の選んだ理由は、天文部の事情を聞くために公園入りたいもんね。素敵ですよね、そういうそういうのね。イエローチームはね、今月あとね多分2回ぐらいあったかな確か公演が。そう、何せ俺らも CD で声しか聞いたことがないから。そうだよね、だから本当にさ初期のファンの方とか初期からさハルタンのこと応援してる方とかもうさらにさめっちゃエモかったんじゃないかなって思います。宇宙の彼方で、メロディーがなんかいいよね。なんかコード進行もさなんか普通じゃない感じというか不思議な感じでめっちゃ好き。自分はラジオでしか聞いたことがなかった。歌詞も可愛いよね。12月のね予定は分かんないんだけどね、だけどねどうなんだろう。11月末に周年があって12月はあるんじゃないかな普通に公演。って思います。イエローチームのセトリもねリコピが中心となって決めてくれたんだけど、なんかやっぱチームによってさ決め方とかもいろいろ違っとったみたいで、リコピーはでもやっぱすっごい心強かったな。なんか誰々に合う曲とかいう感じで選曲してくれたので、なんかやりたい曲だけ選んでもさ方向性バラバラになっちゃったりとか難しいじゃん。でも個性出さなきゃとか、だからこれコラボ配信ね多分送ってくれたらねできると思うんだけど、多分お互いどっちも配信してるからどっちかがあれ送んなきゃだよね。HKT、 そうですね、 HKT の曲も入れなきゃっていう感じです。カップリングでも何でもよかったんだけど、 AKB だけじゃなくてってことですね、バランスよくって。君は宇宙の彼方で、これ一回さ私が切ってさ、ハルタンが一回切ってくれるはず。お、周年記念公演はリハ終了しましたか？途中までやったリハーサルは。洗濯バサミかと思ってた前髪です。これね癖毛がねすごいけんね、ちょっと一応ねしてみた、ピンつけてみた。前髪が暴れるので、天文部を選んだ理由は、ハルタンとはねさっきも LINE してたの、ショールーム配信してたのね。ちょっとコラボ配信リクエスト見とこ。だからさ、ハルタンのチームとやりたいなってめっちゃ思ってて、私たちのチームも瀬戸りめっちゃいいって自分たちでも思ってて、ハルタンのチームもさすっごいいい瀬戸りっていうか天文部しか私は知らないんだけど、どうなんだろう、他の瀬戸りっていうか他の曲何やったか分からんくて、天文部っていうことしか分かんないけど、どういう瀬戸りなんですかね。なんか代表っていうか中心となって、あ次オレンジとでしょうだって、おじゃあ楽しみだね。私の個人的に長い光っていう曲のセンターするのは6回後ぐらいだから、次はね誰かが多分また日替わりセンターやると思うんだけど、私のセンター曲はラブトリップなので、そう歌い出しとかでさ
なんか歌を見せていけたらいいなって思ったりしてます。お、来た。コラボ配信します。あれ、受信リクエストへの参加に失敗しました。あれあれ、なんで、あれなんでだ、参加して配信開始する、あれこれなんでだ、現在の配信を終了してコラボ配信に参加しますか。はい、受信リクエストへの参加に失敗しました。なんで、あれ、なんで、ルームレベル270なんだ。ハルタン側も真っ黒、ゆかちゃんも、あれ、私も一回切ったらいいんでしょうか。あれ、天文部を選んだ理由は、あら、受信リクエストはありませんになっちゃった、どっか行っちゃった。ハルタン、なんでだろうね、これ。私も一回切ってみようかな。ちょっと一応ランキング読みますね、先に。13位ダイゾ、12位テトラポット副長、11位ノリカ、10位ニシ、9位 FR、 8位ミッキー、7位カッチャン、6位バニー、5位ミノラットラブタン、4位エイジ、ベスト3、3位がマエちゃん、2位がワガちゃん、1位がアツシアットマーク博多の細麺、ありがとうございます、ウレティ。また会えることを祈る。ではまた。